れだな、剥がしてからこれ100均のボンド、これを塗って接着して、縛っておこう。設定をしてみるか。カリコだ。使えるかな。じゃあ今はこれが OK だね、これね。無理な力を加えなければね、折れないと思うんだ。